地獄同士なんて笑わせるぜ。なんてことだ。心の闇を拡大し精神的に追い詰めてやろうと思ったが、主の心には影がない。はっ。言い換えれば単なるバカだ。んだ、どこの野郎。体の内に影がなくとも外には影ができる。 主は気づいておらんが、大いなる影が主を覆いつつある。はあ、ご忠告ならありがとうって言いたいところだが、あいにく生まれてこの方、占いは信じたことがねえんだ。 Okay.
Come on!
ジゴ。お前名前は？ヒミカ。よく私の芸人は。ジゴ。黙ってろ。捨て駒に過ぎねえ芸人に対してやけに感情的だな。忍びにしちゃお優しい隊長さんなのか。手駒が少ねえんだ。 おや、恐ろいで。幕府の犬どもが。ふざけられい！こいつら飼い犬と一緒くたにすんじゃねえ！どちらでも構わん。邪魔者は邪魔者。死して土に帰るがいい。ほれ、皆の者、風兵衛らたちの餌じゃ。
たんすか、そんなやつ。まあそう言うね、隊長さんらしいからよ。顔でも拝ませてもらおうか。女だ。礼は言わんぞ。貴様が勝手にやったことだ。おい、待ち上がれ。一人になるのは危険だぜ。一緒に行かねえか。崩落に付き合うつもりはない。そうかい、縁があったらまた会おうぜ、姉ちゃん。気の強い女だな。旦那、さっきの黄金竜、お、すっげえでかかったぜ。手に入れりゃ一生遊んで暮らせるなんてところの騒ぎじゃねえな。いや、そうじゃなくて。竜、欲しいの？あ？おうよ、そのためにはるばるやってきたんで。あげる。竜も何もかも全部あげる。おいおい、こいつはかなりいっちゃってやすね。さて、行くか。Thank you.
リモンよこせ。うめ。地獄に落ちやがれ。旦那、もう持てやせ。リモンよこせ。飲みをよこせ。よしよし。リモンよこせ。うめ。旦那、もう持てやせ。じゃねえか。姉さんもここについてるってことっすね。でも銃がここにあるってことは。バーカ、そんなすぐにくたばる弾じゃねえよ。きっと、きっと生きてる。この出島で。おゆり？旦那のこれっすよ。いや、気の強い人で。時蔵、余計なこと言うんじゃねえ。今、あの首飾り光んなかったか。きついでしょ。光に当たりゃ光りますよ。そうか、そうだな。もう持てやせん。